本日ご紹介する小説家はですね、ジェームズ・ティプトリー・ジュニアという作家ですね。SF 文学界にもうとんでもないインパクトを与え続けた作家なんですね。まあ、ファーストインパクト、セカンドインパクト、サードインパクトっていう感じで言われるんですけど、まあ、覆面作家として、まあ、完全に謎の作家として出てきたんですね。この人は誰なんだってね、とんでもない大天才なんですね。10年前にサイバーパンクを先取りした作品と言われてて、今でいうインフルエンサーの先駆けみたいな感じなんですね。これがもう大問題になったんですね。当時言われてた議論を完全にひっくり返すような大事件だったってことですね。ディストピア、 SF、 フェミニズム、ホラー文学、 SF 文学界を席巻して、まあ SF 小説のもう頂点に立ったという。はい、どうも、朝日です。今日もですね、小説のお話をしようかなと思うんですけれども、ちょっとね、作品をここにざっと並べているんですけれども、見えないですかね。わかりづらいと思いますけれども、一応ここに、今日ご紹介する作品たちを並べてるんですけれども、本日ご紹介する小説家はですね、ジェームズ・ティプトリー・ジュニアという作家ですね。レジェンドですね。SF 小説というジャンルの中でもう完全に伝説となった人で、ものすごく SF ファンたちにとって、ちょっともう亡くなった方ですからね、ものすごく読んできた方っていうのは多いと思うんですけれども、ジェームス・ティプトリー・ジュニア賞っていうね、賞にまで名前が冠されてますからね。そういう意味でレジェンドなんですけど、ジェームズ・ティプトリー・ジュニア賞っていう賞自体は今名前変わって、アザーワイズ賞っていう名前になってるんですけど、なぜ名前が変わったかっていうのも含めてね、ちょっと今日はお話ししたいと思ってて、この作家はですね、SF 文学界にもうとんでもないインパクトを与え続けた作家かなんですね。生涯インパクトを与え続けた人で、それは作品のインパクトっていうのももちろんあるし、それだけじゃなくて人生そのものがインパクトがすごくあったんですね。で、それは普通、3つのインパクトっていうふうに分かれてて、ファーストインパクト、セカンドインパクト、サードインパクトっていう感じで言われるんですけど、ジェームス・ティフトリジネという作家自体が、覆面作家として、完全に謎の作家として出てきたんですね。で、それでものすごい賞を受賞しまくって、で、この人は誰なんだっていうんで、何者だっていうんで、もうものすごく文学界を沸き立って、で、さらにその作品、それ自体がものすごく議論を呼ぶ作品で、その3つのインパクトについて今日は、お話ししたいっていう感じですね。で、プラス、1つ作品を取り上げて、ご紹介したいと思います。それは「螺旋宇治場へ解決法」というめちゃくちゃ変なタイトルの、作品なんですけど、今回はね、 SF 文学界にとてつもないインパクトを放ち続けた、もうレジェンド級の作家、ジェームス・ティプトリー・ジュニアという謎の作家についてお話ししようと思います。まずね、ジェームズ・ティプトリー・ジュニアという作家の最初のインパクトっていうのは1969年に、起こるんですね。で、これはエイン博士の最後の飛行という、短編作品が、発表されて、これがネブラ賞という有名な SF の賞の最終候補4作品に残るんですね。で、この最終候補4作品っていうのが、当時まだ若手ではあるんですけど、ヒューゴー賞とか受賞して評価されていたラリー・ニーブンという作家ですね。で、それからもう作品量産しまくって賞を取りまくってるロバート・シルバーバーグですね。で、さらに、もうちょうどこの1969年時期にもう賞を取りまくりの、もうめちゃくちゃ輝きまくってたハーラン・エリスンという作家ですね。で、このラリー・ニーブン、ロバート・シルバーバーグ、ハーラン・エルスンという、今や巨匠たちですけれども、この1969年に、もうものすごくメジャーだった3人に混じって、ジェームス・ティプトリー・ジュニアという全く誰も知らない作家の名前が、最終候補に残って、で、結局ロバート・シルバーバーグが受賞したんですけれども、このとんでもない3人に混じって残ったジェームス・ティプトリー・ジュニアという人は誰も本当に知らない、業界の人も知らないっていう中、1973年「愛は定め、定めは死」
という短編作品がついにネブラ賞を受賞するんですね。ネブラ賞まで受賞して、ジェームス・ティプトリー・ジュニアという人は全く姿を現さない。でインタビューは一応答えるんですけれども、電話では答えなくて、まあ、手紙だけで答えたりする。 SF 作家たちとか出版業界の中にも全くこのジェームス・ティプトリー・ジュニアという名前を誰も知らないんですね。誰なんだっていう感じで、ってなってたら全く同じ年1973年に接続された女という作品がヒューゴー賞を受賞するんですね。でこれヒューゴー賞、ネブラ賞っていうのは SF 界でもまあ一番メジャーの2つの賞で、でしかもこの接続された女っていう話はちょっと見た目のね、悪い見た目にコンプレックスがある女の人がめちゃくちゃ美人な綺麗な女の人を遠隔操作していくっていう話なんですね。でこの綺麗な女の人っていうのは実際には実在しない、バイオ的に作られためちゃくちゃ綺麗なモデルみたいな人なんですけど、その女の人を誰から見ても見た目が悪いって思われるような女の人がこう遠隔でリモートで操作していくって話なんですね。でこれはニューロマンサーという作品がウィリアム・ギブスによって発表されるよりも10年前にサイバーパンクを先取りした作品と言われてて、でしかもこの美人の女の人っていうのは、なんかいろんな商品を身につけたりして、それが爆売れするっていうね。例えばバッグとか持ってたらそのバッグがバカ売れしたり、その女の人が食べる朝食とかがバカ売れしたりして、まあいわばステルスマーケティングを行っていくっていう、まあ今でいうインフルエンサーの先駆けみたいな感じなんですね。でこのインフルエンサーがステムやってって、企業が秘密裏にお金を受け取っていくっていう、まあめちゃくちゃいろんなものを先取りした小説で、まあ、とんでもない作品だったんですけど、これがヒューゴー賞取ったと。ってなってる同じ1973年に、男たちの知らない女っていう作品を世に出すんですね。でこれが、飛行機が墜落して、まあ、小型の飛行機がねあるところに不時着して、でそれで、数人の男女が、まあ、軽いサバイバルをしていくっていう話なんですね。数日間っていうだけの話なんですけど、そこで女の人がもうものすごいなんか冷めた目でサバイバルしてるんですね。普通なんかこう怖がったりとかびっくりしたりとかなんとか生きようと必死になったりするんですけど、女の人だけがもうものすごく冷めてるんですね。でなぜ冷めてるかっていうと、この男社会というもの自体に冷めてるんですね。この男が支配している社会自体にもうものすごく冷めてて、この社会で生きていく、生き延びていくことに対してもうものすごくこう嫌気がさしている状態なんですね。だからこのサバイバルと関係ないところで、この男性優位社会みたいなものにもうとことん、うんざりしているみたいな感じのが、まあそこから先の展開はちょっとネタバレになるんで言いませんけれども、とにかくこの作品はフェミニズム SF 小説としてもうものすごく評価されたんですね。これがもう大問題になったんですね。でなぜ大問題になるかっていうと、そもそも1970年代っていうのは、SF 女性作家がものすごく乱立した年で、まあ一番最もよく知られる、アーシュラ・ケルグインという、まあ、レジェンド作家が出てきて、ケイト・ウィルヘルムとか、まあ、ジョアンナ・ラスのようなこう作家が出てくるんですね。でこれは、まあ、いわゆるフェミニズム SF 小説っていう感じで、まあ、ものすごくこの現代社会、男性優位社会を偶話化したような SF 作品ですね。まあこれファビレーションという言い方しますけれども、まあ偶話化して、でそれを SF の設定の中にこう組み込むような作品で、これはもうものすごく痛烈な皮肉があるような作品なんですけども、彼女たちはもう賞を取りまくってて、1970年代はもうものすごい女性の SF 作家の年みたいな感じでものすごく輝いてたんですけど、そこに全く知らない男性作家がまあ女性視点のこのフェミニズム小説を書くっていうことがものすごい批判が来たんですね。このジェームス・ティプトリー・ジュニアっていうのは全く知られてない、誰だか分かんない作家ですけど、ジェームスっていうのは男性の名前なんで、まあ男だっていうことは分かるわけですよね。よく知らない男がヒューゴー賞とかネブラ賞とか取って浮かれて急にフェミニズム SF 小説に入り込んできた、まあ女性作家とかフェミニストたちからしたらちょっと嫌な感じでちょっと批判されてたんですね。っていうところで1976年にヒューストンヒューストン聞こえるかという名作を発表して、そこでついにヒューゴー賞ネブラ賞ダブル受賞するんですね。これダブルクラウンという、もうものすごくたまにしか起こらない名誉ですけど、もうヒューゴー・ネブラというもう二大賞を、取って、まあ SF 小説のもう頂点に立ったという、感じで、で、さらにこのヒューストン・ヒューストン聞こえるかという作品が、まあめちゃくちゃ皮肉なフェミニズム小説なんですね。これはまあちょっとこの設定自体を言うことがネタバレになるので、
まあちょっとあんまり言いたくないんですけれども、ということで、もうものすごく SF 文学界を席巻して、でさらにとてつもない議論を巻き起こして、ものすごく賛否あって、でも賞を受賞しまくってっていう感じで、ものすごく輝きを放ってるんですけど、もうその実ジェームス・ティプトリージュニアというのは何者なのかっていうのが本当に分からなくて、誰も知らないっていう状況が続いていたということですね。そういう中でジェームス・ティプトリージュニアはついに正体がバレるんですね。もう暴露されるんですね。まあこれはまあいろんな理由があるんですけど、とにかく暴露されて、でそこで分かったのは、ジェームス・ティプトリージュニアという人が女性だったということですね。アリス・シェルドンという名前の、女性で、まあこれは女性作家が男性名で作品を発表するっていうことは、まあ昔からあってたわけですよね。伝統的にというか、まあ、男性優位社会ですから、特に、まあ、ヴィクトリア朝期の女性作家とかね、まあ、シャーレット・ブロンテを筆頭によくあることなんですけど、まあ、今回これが衝撃だったのは、こうフェミニズム小説を男が書くということの議論が完全に無効になったっていうことですね。で、批評家たちはこのジェームス・ティプトリージュニアという人が女性だとは全く思わなかったんですね。まあ、これはね、塩田スタージョンという人が有名な出現をしてるんですね。最近の新人作家でこれと思うのは女流作家ばかりだ、例外はジェームス・ティプトリー・ジュニアくらいのものだっていう言い方をしてるんですね。でハーラン・エリスもう似たようなこと言ってるんですね。今年一番の女流作家がケイト・ウィルヘルムなら、それを迎え撃つ男性作家はティプトリーであるっていう言い方をしていると。これまで散々言われ尽くされてきた女性が書く文体とか男性が書く文体、もしくは文章の中の女性らしさ男性らしさ、みたいなものがもう全く議論が無効になったんですね。そんな この文体は男性の文体であるとか、男性が書く強みであるとか、こう女性が書く良さであるとか、まあ、そういう言い方がもう全くもうバカバカしい、そんなものないんだっていうふうなことがはっきり証明されたっていう瞬間なんですね。ということで、ジェームス・ティプトリー・ジュニアが女性だったっていうのは、単に「あ女性なのね」っていうだけじゃなくて、まあ、当時言われてた議論を完全にひっくり返すような大事件だったってことですね。でそれについて、まあ、SF 小説家の、まあ、もう一人のレジェンド、アーシュラ・ケール・グインが、まあ、ものすごくいいことを言ってるんで、ちょっとこれもね引用したいと思います。しかし男性のペンネームを使い、何年もの間彼女が公にそれで投資を寄せたこと、これには世間にある種の思い込みがあったからです。戦慄を抱きながら行使し、よく検討すべき想定があるからです。声を大にし、介護と驚嘆の大行並振りとともに論争しなければならない想定があるのです。私たち全員、つまり読者、作家、批評家、男女同権論者、男権主義者、男女差別主義者、同性愛ではない普通の人たち、同性愛者が抱いていた男性の作風とか女性の作風についての思い込みです。 SF 界きっての鋭い明晰な知性の持ち主をして、こう言わしめた偏見がそこに属します。ティプトリーが女性ではないかという説も耳にするが、この仮説は馬鹿げていると思う。なぜならティプトリーの書くものには何か逃れようもなく男性的なものがあるからだ。男にジェーン・オースティンの小説が書けるとも思えないし、女にアーネスト・ヘミングウェイの小説が書けるとも思えない。これが誤りだったことは明らかで、私たちもその誤りを犯しました。女性の文体、そして男性の文体と比べ、その優劣、両者の間の必然的かつやむを得ざる相違などについて、これまでに書かれたあらゆる戯言、作品が女性に対する理解に優れ、しかも非凡なのにもかかわらず、男性であるがゆえにティプトリーをその内輪の聖域より締め出した過激なフェミニズムの閉鎖的態度のすべて、作品が男性に対する理解に優れ、しかも非凡であるにもかかわらず、女性であるがゆえに今度は多くの男性批評家からシェルドンが受けることになる器用方変のすべてについて、っていう感じで、まあアーシュラ・ケール・グインは怒っているんですね。もうほぼ全員に対しても怒ってて、なおかつ自分も反省しているっていう感じで、まあそのぐらいジェームス・ティプトリー・ジュニアという人が女性だった、アリス・シェルドンだったっていうことが、まあ、文学界において衝撃を与えたっていうことですね。これが、ジェームス・ティプトリー・ジュニアのセカンドインパクトですね。
まあ、ここで 2.5 度目の衝撃というものがあるんですね。まあ、セカンドインパクトとサードインパクトの中間の 2.5 度目のインパクト。それはそのジェームス・ティプトリー・ジュニアという人が、まあ、アリス・シェルドンという人で、実はそのアリス・シェルドンという人が蓋を開けてみたらとんでもない人だったんですね。まあちょっとここにピックアップしてますけど、まあ、女性として初めて空軍情報学校を卒業した人なんですね。でさらに写真解析士官としてペンタゴンの中枢で働いていたと。ペンタゴンの解析士官だったんですね。でさらに、まあ、有名なね、あの第二次世界大戦後にドイツからいろんな科学者たちをアメリカがもう引き抜いてで、アメリカの NASA 計画とかにつなげていくんですけど、そのドイツからアメリカにいろんな有名な科学者を引っ張っていったのはこのアリス・シェルドンらしいんですね。さらにその後 CIA が立ち上がった時に協力を要請されて、まあ写真解析部門ということで CIA の組織作りにまで関わっている、まあ、CIA の最初のこの組織化に関わっていたとっていう、まあ、CIA だったと、はっきり言って。で、さらに、実験心理学の博士だったんですね。で、ワシントン大学で教えていたと、実験心理学を。っていう、とんでもない人で、さらに、これ、むちゃくちゃ変な経歴ですけど、野生のゴリラを最初に見た白人女性だと、と言われてるんですね。で、これはもう、本当子供の頃に親に連れられてアフリカを旅してって、ゴリラを見に行ったらしいんですけれども、でさらにアリス・シェルドンは元を正せば10代の頃からグラフィックアーティストとして活動してたんですね。でも個展開いたりとかで超有名な雑誌に、グラフィックアートを提供したりとか、まあ、ものすごくグラフィックアーティストとしても活躍してたんですね。もうそれが10代20代の頃で、ね、とんでもない大天才なんですね。これがまあ 2.5 度目の衝撃という感じで、分けられる感じですね。文学界にインパクトを与え続けた、ジェームス・ティプトリー・ジュニアですけれども、まあ、ここで最後のサードインパクトというものが起こるんですね。これはですね、1987年のある日にですね、彼女はまあ弁護士に電話して、この後の手続きをいろいろ頼みますっていう感じで、手続きを完全に済ませた上で、まあ、ベッドで寝たきりになってた旦那を銃殺したんですね。でその後自分もベッドに横になって自分の頭を撃ち抜いて自殺したとっていう、殺人と自殺をして、自分の人生を終えたという感じで、まあ、このニュースがまあ当然文学界を駆け巡って、まあ、衝撃的な、終わり方をしたということで、まあ、話題になったんですね。まあ、病気でね寝たきりになってて、そうなったらまあ一緒に死のうっていうことを、まあ、どうも話し合ってたみたいなんですね。はい、ということで、まあ、3つのインパクトについて話しましたけれども、ここからは、彼女の作品を一つ紹介して終わろうかなと思いますね。まあ、それは螺旋宇治梅解決法という1977年の、作品なんですけれども、まあ、これですね、星々の荒野からという短編集の中に収められていますね。まあ、おなじみの伊藤則夫さん、朝倉久志さん役で、出ている感じですね。伊藤さん、朝倉さんはもう SF、翻訳文学界の安志清みたいな感じの、コンビですね。この2人が訳された作品をみんな読んできたっていう感じですけれども、まあ、これは本当に恐ろしい話で、もうものすごく怖い、ホラーな話で、これは言うならばディストピア SF フェミニズムホラー文学っていう感じですかね。もうものすごく怖いで、しかも、もうものすごく議論、の広がる話ですね。まあ、舞台はコロンビアで、ある学者アランという学者が、虫の研究をしてるんですね。これはまあ家畜とかに被害を与える、まあ、害虫ですね、ハエなんですけれど もう生きてる牛の体の中に卵を産むんですね。でその中で卵が返ってって家畜がまあ食い尽くされてって死ぬっていうね、っていうハエなんですけれども、それはまあ駆除しようといろいろ研究している生物学者ですね。これが奥さんがアメリカにいるんで、奥さんと手紙のやり取りしてるんですね。浮気しないでよとか、あなたがいなくて寂しいみたいなことを、手紙でやり取りしてるんですね。なんですけれども、だんだんこのね、こうアメリカのこう治安がちょっと悪くなってくるんですね。それは
一つには新興宗教アダムの息子たちっていう、まあカルト集団がだんだん暗躍していくんですね。これはまあ完全にミソジニストたちの集団なんですね。で、女性たちを追放して、まあ聖書の中にはまあ楽園追放されたのは女性のせいだし、まあ女性というのが人間であるなんて一言も書いてないみたいなね。だから女性は人間じゃないみたいな感じで女性を追放し出すんですね。っていう集団がアメリカで、広がってって、もうものすごい信者たちが増えてって、でさらにまあ追放するだけだったらまだいいんですけど、なんか惨殺までするようになってって、女性の集団殺戮みたいなものにまで発展していくっていう、まあ、そういうカルト集団が出来上がってって、それを手紙でやり取りしてて、まあ、アメリカ今こんなことになってて、もうニュースで大混乱になってるみたいなことを、奥さんから手紙受け取って、で、まあ、アランは虫の研究してるんですけど、まあ、どうしようアメリカに帰った方がいいのかみたいなことを考えてるんですね。この頃から、新聞とかメディアでフェミサイドっていう言い方が広がってくるんですね。この女性のジェノサイドですね。同じようなことが世界中で乱立してるんですね。だから最初はこのアダムの息子たちっていうカルト教団がアメリカで発足したっていう話かと思ったら、世界中で同じような女性の殺戮集団みたいなものが乱立してって、女性たちが世界中で殺され始めるっていうことがだんだん分かってくるんですね。っていう時にこれはおかしいってなって、一部の学者がこれは集団ヒステリーではなくてはっきりとした感染症なんだっていうことを主張し始めるんですね。で、これ地図を見てみると、こう南北の30度付近にその集団が発生しているっていうことがだんだん分かってくるんですね。で、これは熱帯収束帯と言われる地域で、まあ時期によってこの上下はあるんですけれども、この付近に集団殺戮の、人たちが増えているっていう。まあこれは、熱帯収束帯に来る下降気流によって何らかの、まあ、ウイルスなのか何なのかが運ばれてきた。で、そこに集中的に感染者が増えたんだっていうことを一部の学者が主張し始めるんですね。っていう時にもうアランはこれはやばいってなって、もう研究をもうやめて、もうすぐさまアメリカに帰国するんですね。急いでアメリカに帰国する。空港でアランは、ついにようやくこの飛行機に乗れば奥さんに会えるっていう風になって、よかったってなって空港で奥さんとの再会を想像するんですね。まあ、奥さんと再会して喜び合って、二人で泣き合って抱き合って、で、まあ、ベッドでキスしてみたいなことを想像するんですね。これでやっと奥さんに会える、もう愛している奥さんに会えるって言って想像して、で、ファーって空港の椅子に座ってそれを想像して、パッて目を開けたら折りたたみナイフを持ってるんですね。まあ、ポケットに入れてたナイフなんですけども、奥さんとの再会を妄想してる間に折りたたみナイフを取り出して開いてたっていうことに驚愕するんですね。まあ、そこで、あ、自分も感染してるんだっていうことに気がつくっていう話なんですね。まあ言えるのはここまでですけれども、まあ短い話ですけれども、まあものすごく壮大な、話なんですね。まあ、アランは奥さんのことを愛してて、奥さんを守ろうとして帰国しようとして、で、奥さんとキスしたりするところを想像してるんですけど、気づいたらナイフを持っているっていう、まあものすごく恐ろしい、シーンなんですね。とんでもない怖い話ですけど、これはもうお分かりの通り、当然この、男性の中に、ある種存在しているこうミソジニー的な観点ですね。まあ男性優位社会で女性がちょっと終焉的なもの、なんていうか付属的なものみたいな、おまけみたいな感じがあって、ちょっと邪魔な存在なんだみたいな、そういうこう無意識的なものに対するまあ強烈な批判ですよね。これはもうものすごく恐ろしいディストピア SF だとして、でさらにフェミニズム的な、ファビュレーション、偶話化みたいなものを ものすごくうまく取り込んでっていうことで、1977年か8年だったか忘れましたけど、ネブラ賞を受賞していますね。めちゃくちゃ短い話なんで、まあ、数十ページですね。ぜひ読んでみてください。星々の荒野からという短編集に入ってます。まあ、一番このまだね正体が分かんない頃に発表された短編集、第二短編集ですかね、愛を定め定めしです短編集、まあ、いろんな有名な作品が入ってるんで、まあ、これが一番おすすめですかね。まあ、あともう一番最晩年に最後に書いた
たった一つの冴えたやり方っていう作品は、まあ、タイトルも素晴らしいですけど、まあ、少年少女に書かれた、なんかジュブナイル SF みたいな感じで、こうなんていうか朗らかなあったかいメルヘンな感じで始まる、もうものすごく読みやすい話なんですけど、これがだんだんちょっとねきつい深い話になっていくんですね。これもたった一つの冴えたやり方もおすすめです。これは確か新装版みたいな感じで、まだ絶版になってなかったと思います。という感じで今日は、SF 文学界にインパクトを与え続けた驚異のレジェンド作家ジェームス・ティプトリー・ジュニアのお話をしました。以上です。ありがとうございました。